メアリとシャルの今夜は夜更かし。ではコンシャルです。島村シャルロットです。おかえりなさい、こんばんは。西園寺メアリです。とメアリとシャルの今夜は夜更かし第6回目になります。6回かね。おお。で今回は、はい、なんと番外編ということで、番外編ドライブをしながらわーい今夜は夜更かしをしていこうと思います。そう、オフだオフだね。オフだよ。もう何でも喋っちゃうよ、ね、そうということで、先ほどですね買っておきました。うん、お酒。あ、いいですよ、いいですよ。シャルは運転手なのでちょっと飲めません。飲めませんってか飲まない方がいいので。当たり前だ。そう、飲まない方がいい。トーク的にもね、弱い人だから。ホワイトサワーって私？違います、シャルです。それはシャルのです。何買ったか覚えてない。これもシャルだ。マスカット。本当だ、ホワイトとマスカットはシャルだな。ね。あ、私あれだ、ピーチオレンジ。そうだね、これだ、うん、もういい音聞かせちゃってください。どうぞどうぞお姉さん。こんな車でこぼさなければ。こぼさなければ。はい。もちろん、もちろん。どうぞ。うん。え？じゃあ。あ、いいよ。あーめ。あー、風呂上がりの。そうだね、うん。いいね。いい感じだ。でですね、今回トークテーマを、うん、最近のことについて、うん、をやっていきたいと思います。はい、まあ、配信だったり、うん、メンバーとのことだったり、そういうニュースだったりと、いろいろあると思うので、うん、と思います。そうか、はい。最近といえば、私誕生日でした。おめでとうございます。結構すごかったね。ね、誕生日、お祝い動画ありがとうございます。いえいえいえ。やっぱ、ハニスト出てーなーって思いましたわ。いや、何よりも、うん、なんか結構、まあ、シャル、うん、ハニスト企画もあったりで結構バタバタしてたんだけど、ね、バタバタね、でもね、メンバーみんなね、うん、全然なんかやろうやろうみたいな感じで、ね、うん、パトラちゃんとか、はいはい、何するミヤイちゃんの誕生日みたいな感じで、うん、言ってくれたから、うん、やっぱすごい優しいなと思う。あ、ね、本当になんかいい感じだった。そのお酒をテーマにしてたからさ。ああ、そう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 、巫女とかマジですごかったね。出た巫女ワールドと思って。なんかね、あのワールド見た瞬間ミヤリちゃんの反応がね、ミヤリちゃん、うん、うわっ、でも本当みんなやっぱワールド持ってますわ自分の。あ、本当、うん、エリもね、エリ今回可愛かったな、うん、あ、ねめっちゃ可愛かった、うん、赤ちゃん。パトラはめっちゃいじってくるし、セクシーみたいな、あーみたいな感じで。そうなんだよね。そうだよね。シャルもシャルだし。本当、うん、シャル一番なんかすっごいそっけなと思って、あ、やばって思って。いやー。かわいかった。ありがとうございます。いやー、泣くシーンが見れてよかったです。あ、ちょっとね、思わずうるっときたわ、ほんと。私は本当に涙もろいのよね。ああいうの弱いのよね。あ、そうなんだ。シャルも結構泣く。感極まっちゃう。あー、わかる。ねー。シャルも一回泣いちゃったことあるからさ。配信で？配信であるある。泣いて泣いた？泣いたっていうか、なんかちょっと我慢したんだけど、ちょっと溢れたり、うん。なんか、思いが綺麗。綺麗だね。イルミネーションがめっちゃ綺麗。めっちゃ綺麗！かわいい！キスマもある。めっちゃかわいい。すごい。すごい。いつもここなんかね、色綺麗なんだ。すごい。いいね、こういうとこ。電気代すごそう。電気代すごいよ、やっぱり。ね、いや、何なんだろうね。ね、趣味かな。でもね、行きたくなるよね。なるか、ね、なるな。なんだったっけ。あ、そうそう、収益化が通った時に、あまりのね、なんかもう嬉しさというか、うん、みんなの泣けてくるの、そうそう、お祝いが、うん、感動しすぎて泣いちゃって、でもその後の話に、うん、泣くそこみたいな感じで笑われたんだけど。確かに。うん、そう。だから、あ、泣くよ。泣く。と、メアリちゃんも、収益化通ったら。ついに、ほんとよ、ついにすぎるよ、でも。ねえ。うん、なかなか通りませんわ、私は。いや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 、まだまだ。本当は大騒ぎだと思う、通ったら。あ、ね、ね。なんか、メンバー、ね、清掃日で思い出した。やばそう。うん。期間がね。
ね、長い長い、なかなか通りませんわね。確かにね。まあ、今回はね、あの、うん、シャルしかのまだ収益とかしか通ってなかったので、うん、あ、そっかそっか、今回のねおやつだったりお酒は、あ、今回あれか、皆様の、そうです、うん、収益から、あ、そう、いただきました、いただきました、ありがとうございます。いただきました、ご褒美で、ご褒美で、ご褒美で、息抜きですね、うん、はい、なので今度はね、なんかちょっと外に出ましたみたいな感じでね、うん、もうちょっと豪華に、あ、やれたらいいね、企画がね、できて、うん、いつかあのなんかリスナーさんも恩返しができたらね、あ、いいな、いいね、いいね、優しいね、うん、できたらいいなって思いながら、うん、はあ、はあ、はあ、うん、やばい、最近のこと、うん、でも本当こうやってオフで遊べて、うんうん、本当息抜きだねって話してたんだよね。そうだね、うん、やっぱり家にいるとさ、うん、あれしなきゃこれしなきゃって考えちゃうから、うん、あ、そうだね、どこかしらやっぱ自分の中で体に負担になってたとこはあると思うんだよね、うんうん、でもこうやってさ、やっぱ昨日許し合うしね、友達というか、そうだよね、メンバーとさ、こうやってさ、うんうん、オフで遊べてね、うん、それだよね、うん、なんかね、あ、すぐにお風呂入ったよ、あ、そう、私たちさ、笑いながら ねやばいよね、初めてこうやってオフで会うのに、そうそう、カニストのね、お店以外でさ、そうそう、魔界で会うの初めてなのに2時間ですぐ脱いじゃったよ。なんかね、うん、あの事前のね、どうする、うん、どこ行くっていうのもね、いや、風呂はさすがにないよねって話しちゃった。そう、ないよねって話をしてたからね、そう、お風呂はちょっとさすがに恥ずかしいってお互い言ってたのね、そう、うん、面白かったって言いながらついて、お風呂あるよ、わーいって行くか、お二人で行ってす普通に抵抗なく脱ぐっていう、まあ、若干ちょっと恥ずかしかったけどね、でもね、なんかね、うん、普通にバーンって脱いだったわ、うん、確かにお風呂気持ちよかったね、なんか、うん、オフでこういう風にちゃんと泊まりでさ、やってるからこそなんか、ハ、うん、ニストでもなおさら行きたくなったよね。行きたいね。言ったね。行きたくなったねって、うん、そう。誰が、エリーとか恥ずかしがるかな、とか。あー、でもなんか、うん、バイキングとかだとめっちゃ面白そうだよね。あ、絶対楽しい。お泊りとかしたい。ねえ、したいよね、旅行でね。うん。今度しよう。七七さんに休みをね。あ、そうだよ。休みもらってね。うん、宿ください、行きたいね、みんなのご褒美としてね、うん、行きたいね、本当に楽しみだ、ハニストニュース、ハニストニュースか、ハニストニュースなんか毎日がいろいろありすぎて、そうだよね、そう、これといったなんか特別な思いつかないや、うん、なんかでも自分はいっぱいあったな、あ、ほんと？やっぱ誕生日とハニスト4ヶ月、うんうんうん、とで、なんか毎週で、今回シャルとオフってめっちゃ毎週何かあるわ、あー、確かにそうだよね、うん、来週だっけ、再来週かなくらいにはあれだよ、スマブラ、あー、そうだね、スマブラが解禁されるぞ、うん、そうだ、買うぞ、私は、それまだ予約できてないんだよね、私もしてないよ、そう、なんかちょっとまだ私予約してない、ダウンロードがいいと思うわ、あ、本当？ダウンロードプレイが、プレイ、あ、すぐ買えるし、まあ、確かにそうだよね、うん、確か、うん、え、でもさ、4ヶ月ってさ、うん、それ的には遅く感じるの、めっちゃ濃い分、あ、わかる、一日一日が、うん、そう、なんか今日もさ、うん、朝からニコちゃんがグループラインでこの絵を S さんでさ、うん、なんかね、可愛いよね、可愛いよねってね、貼ってくれてね、そう、わかるってみんなで共感してたよ、うん、とかね、なんか自分の、うん、なんかね、ファンアートじゃなくても見てさ、あ、そうそう、カニカマのやつ、そうね、めっちゃ見すぎちゃったやつね、めっちゃ可愛かったよね、そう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 、見た、うん、めっちゃ可愛いと思って、見てたりとかもあるからさ、シャルの絵もね、かわいい、かわいいとかって表示したね、めっちゃシャルずっと見てるわやばい、そのうちアルバムにしたいんだよね、あれね、そう、めっちゃ大量だからやばいけど、うん、そう、少しずつでいいから、うん、
そう、今回私も誕生日の時に、うん、あのみんなのファンアートを全部保存したのね、うん、で、うん、あの見せてたんだけど、なんめっちゃあって、うん、で保存して、うん、本当これそれこそアルバムにできそうと思った私も。だよね。ね、誕生日終わった後もすごかったよね。だからそれがもうめっちゃいっぱい送ってもらって、うわあもう素晴らしい、ありがとうございますって感じでしたね。すごくめっちゃ可愛いのばっかり。可愛かった。あれめっちゃ好きだな、それ。あの、ミュウちゃんのさ、うん、あの、なんか、なんだろう、プリキュアじゃないけどさ。魔法少女じゃん。そう、魔法少女、うん、あれめっちゃ可愛いから、シャル、ちょっとプリキュアバージョンになんか欲しいなとか思いながら。めっちゃ可愛いと思って。ヨッパッパとかね。ね、すごい可愛い、あれ。そう。ねえ。やっぱ落ち着くわ、魔界は。ねえ、やっぱ実家に帰るとね。魔界です。人間界も人間界でね、リスナーさんが楽しいから。そう。楽しいけど。あとね、新鮮だよ、やっぱり。そうだね。うん。人が多いとか。うん。あ、この、そう。うん。こないだ上げた動画でも話したんだけど。うん。なんかマシュマロでみやりちゃんと結婚するにはどうすればいいですかって来てて、うん、でシャルがまずはお酒を強くなろうってシャルに言い言い聞かせるとともに、だって私も強いわけじゃんやっぱ強い人がいい、いやーそれは、うんうん、どうなら、ね、そこまでは思わないし、私弱い人は弱い人で、あ、てか弱い人の方が可愛いと思うな、多分。あ、そうなんだ。あ、でも、うん、私と同じくらいがいいかな、多分。やっぱり、うんうん、お酒一杯、酎ハイ缶一杯で、酔われたら、ね、私ももうそこで多分やめるだろうかもしれないから。あ、なるほどね。そう。だから私が先に、今見せる。そうね、先に飲んでね。私これもう開くんだけど。ねえ、やばい。いいよ、途中で顔を足りなくなったら。足りなくなったら顔を。もうね、気持ちいいっすわ、うん、音。おっさんかし、これ取れると思う？取れそうだね。これくらいなら。ね。うん、おぉ、取れる取れる。理由だな。こ、あ、こっちに。好きなタイプとかって、なんか恋愛の話とかってしたことある？配信で。ああ、ある。シャルたまにするかもしれない。する？うん、たまーにある。なんかほんと女子会のトークって感じだね。うんうん、いいね。好きなタイプ、そう言われるとわかんないな。なんか、そうやってさ、結婚とかよく言われるけどさ、婚活だとか。うん、ああ、セクシー送られて。セクシーとかさ。現実味がなさすぎて、全然わかんない。確かに、それはある。なんか、全然なんか自分に無関係としか思わないから。無関係にね、感じる。そうそうそう。そう、なんかね、今の現状に満足しすぎて。なんか別にいるみたいな。で、やっぱ理想ばっかり考えちゃって、うんうん、でも現実は違うっていうのは、うん、薄々分かってるのよ、やっぱり。そうね。だからね、うん、そう。全然わかんないし、なんか、もう年々、理想のタイプはって聞かれると困る、返答が。あ、わかんないってなっちゃう。なるほどね。なんか、若ければ若い方があったよね、欲が。うん、こういう人がタイプで。そう。背が高くて、そうそうそう。そう、今どっちでもいいもんね、背高いとか。背高いとかどうでもいいって。別に低くてもね、もう。でもどうでもいい。なんかもう好きでいてくれるならいいよ、みたいな。私だってほんと好き、好きって言ってくれる人が好きみたいな。わかるわかるわかる。愛してくれる人がね。ダメだ、ちょろいぞ、うちら。ちょろいよ、でもね、ほんと。ちょろいぞ、うちら。やばいやばい。確かに。え、でもなんかずっと変わってないのは、うん、なんだろう、自分が末っ子っぽいから、はあ、なんか頼れる人はいいなとは思う。ずっと、確かに。ずっと変わらないかも。うん、私もね、うん、やっぱなんだかんだ、うんうん、その甘えてくれる人が好きとか思うとこあるけど、うんうん、でもやっぱりちょっと頼りがいがある人、うんうん、
ちょっとやっぱ尊敬できるところがある人はやっぱりかっこいいと思うし好きって思うな。あ、いいよね。結構ね、別に尊敬するところって何かができるとかじゃなくて、ちょっとしたことでいいのよ。あ、この人いい人だなっていうだけでも尊敬できるしさ。あー、いいよね。なんか尊敬して尊敬し合えるのが一番いいよ ね。そう、相手を尊重し合うみたいなやつよ。そうそうそう、うん、めっちゃいいよね。多分やっぱそういうので息が合う人と合うんだろうなと思うけど、なかなかね。うん、ナイスあれよ現実はね。うん、だって今ほんと今が楽しいからさ、配信とかさ。そうだよね。配信さえ したらもうリスナーさんと喋れるしね。ツイートしてもリスナーさんが出てくれるし。めっちゃ話されるしね。本当に。本当。嬉しい限りですよ。本当よ。ありがとう。そうなのよ。